今回は両尾のエンジンブロアを修理します。リコイルスターターを引くと異様な音がします。まずはこの原因を探っていきます。エンジン内部でなければいいのですが、とりあえずカバーを外してみます。フライホイールを外してみます。簡単に外れたので、何か異常を感じます。周辺に金属くずが付着しており、この辺に問題がありそうです。よく見ると、クランクシャフトについている沈みキーがありません。フライホイールにもついていません。この沈みキーが何らかの理由でなくなったことにより、フライホイールが空回りをして異音が生じたものと思われます。周辺に金属くずが散乱しているのもこのためと思われます。故障の原因が判明しました。エンジン内部でなくて幸いでした。フライホイールの位置を固定している沈みキーがなくなれば、点火タイミングが狂い、エンジンはかかりません。部品は注文すれば購入できますが、1個だけ購入するのも面倒なので、作成することにします。ちょうどいい端材があったので、これで作成します。強度を高めるため焼き入れをします。キーの完成です。
フライホイールにはめ、クランク軸に組み付けます。このロックナットをしっかり締め付けることが大事です。イグニッションコイルも調整します。マグネットとの間隔は 0.25mm にします。キャブレターのダイヤフラムは劣化していたので交換しておきます。あとは元通りに組み付けます。修理完了です。